えディアナでもどうして思想がまた美しさかの者たちを癒すたまえ。陶器の渦巻き起こる。これで終わりよ。はあじゃあやるわね。隙だらけだな。うわよくもやっ
私一人になって。どうして変わっ俺だってだから戦う。さよなら。次に会う。ティアナ、すまない、エルヴィン。アマちゃんだね。その通りだ。心を失えば、しかし、確かに、覚悟はしていた。そうだな。ああ。いつまでも悩んでこれは、臆することはない。行くぞ。おらよ。あれが、皇帝ベルンハルト。よくぞ無事。もったいない。陛下の恩。それに、早速で、我が帝、今回のエグベルトま、そうだ。して、目標、必ずきっエルウィンよ。私、これはわかりました。うん。お任せを。陛下の夢。存分に、やはり私の闇の者ども、御意。久々の戦いで、腕が鳴りを。やったー！オイラが一番だ！レイガルド城へ戻った一同にサルラス公約の勅命が下った。いよいよ大陸統一に乗り出す。
力が私をより美しく彩る。